モンキーフリップサルチャンネルをご覧の皆様、こんにちは。本日はモンキーフリップロッソの玉猿こと児玉がご紹介をさせていただきます。今回ご紹介させていただくのはこちら、モンキーフリップロッソで10月から発売を開始させていただいておりますロサンゼルス発のサングラスブランドアキラの、再入荷と、新入荷、新しく入れた形などもございますので、こちらの方を、ご紹介していきたいと思います。はい、まずはこちらですね。だいぶこの天地幅広めのデザインになってます。なのでかけると眉毛まで隠れるようなサングラスになってるんですけれども、このフロント面はこうすごいフラットなデザインで、こうレンズのゼロカーブのフラットレンズと相まって、こうキラキラっとした光沢感があるようなデザインになっております。次はこちら、サーモントーンタイプになるんですけれども、デザイン的にこの角がすごくちょっとこうとんがってまして、なかなか見ないような形かなと思います。結構こう男女ともにかけていただけるようなデザインになってますね。はい、次こちらですね。ウェリントンとボストンの間のようなシェイプになってますが、かけてみるとだいぶこう馴染みのいい形になってますね。で、やっぱりアキラ全体的に通してこうシンプルなんですけれども、こういうカシメのこの飾りとかがちょっとアクセントで効いてるかなと思います。はい、次にこちらですね。結構このスクエアの幅広なんですけど、でちょっとこのエッジが効いてて、やっぱりストリートっぽい感じと、あとこの色味が可愛くて入れましたね。こちらはこのブラウンのグラデーションみたいな、全体的にフレームとこのレンズのカラーが相まってすごくナチュラルな感じがするんですけれども、こちらも女性の方とか、男性もおすすめかなと思います。こちらですね。ちょっとクラウンパントっぽいですかね、この上の感じとシェイプ的には。でメタルとセルの、コンビということで、これぞ一番使いやすいようなデザインではないかなと思います。やっぱりメタルが入ってますので結構すっきりとかけれますし、重量感も感じにくいかなと思います。はい、次にこちらですね。コラボのモデルになります。で、六角形なんですけれども、ちょっとこう斜めに上がってるようなデザインになってますね。こう個性もありながらも意外と描きやすいのかなと思います。奇抜すぎないちょうどいいバランス感といいますか、ぜひこちらも試していただきたい一本になってます。はい、次にこちら、セルのツーブリッジになってますね。意外とメタルでツーブリッジってちょいちょいあるかなと思うんですけれども、セルフレームでこのツーブリッジのデザインってあまりこう見かけることがないかなと思いますので、ぜひ気になってた方とかはこう試していただけるといいかなと思います。はい。こちらもコラボモデルになってます。すごいですよね。もうこのがっつりこう顔を覆うようなデザインになっておりますが、なかなかパンチは効いてます。
ちょっとレンズは交換できないタイプになるんですけれども、まあ、こうちょっとこういう攻めたデザインお好きな方はぜひかけてみていただけたらなと思います。こういった感じでちょっとご紹介させていただいたんですけれども、まあ、何種類か新しいデザインのもの入ってますので、ぜひまた要チェックしていただけたらなと思います。はい、本日もモンキーフリップサルチャンネルをご覧いただきありがとうございます。よろしければいいねボタンとチャンネルのご登録もお願いいたします。それではまた。